どうも、てっぺいです。今日はですね、前からやりたかった宿泊施設の紹介ということで、本部町にあるトルディオマリーナ本部というところにお邪魔したいと思います。イエーイ。僕らやっぱ沖縄に住んでるので、なかなかホテル泊まったりすることってないんですけど、今回はレビューの依頼をいただいて行かせていただくんですけど、そこがすごいなんか良さそうだよね。トルディオマリーナ本部っていうところはホテルではなくヴィラタイプになってます。なので戸建てで1個ずつ部屋があるという感じですね。で、ここがすごいのがですね、全室プライベートプールがついていて、しかもさらに目の前は海になってます。僕らも今から初めて現地に行くんですけど、これはちょっと楽しみですね。もう私は昨日からちょっと贅沢して泊まりたいカップルの方とか夫婦の方、もしくは家族連れで同じ部屋にみんなで泊まりたいっていう方は結構ねおすすめできるんじゃないかなと思うので、この後ねちょっと動画でいろいろ紹介していきたいと思います。それでは早速行ってみましょう。レッツゴー。今回ご紹介するのは那覇空港から2時間前後、沖縄本島北部の本部町にあるヴィラタイプのホテル、トルディオマリーナ本部でございます。この辺りは前に紹介した伊勢の福木並木や瀬底島に加えて、エメラルドビーチ、美ら海水族館など多くの観光地が密集していて便利な場所なんですが、ホテルの周りには大きな道路や人が集まるエリアがないため、かなり静かに過ごせます。そしてこちらが外観、一番手前には管理棟がありますので、到着したらこちらのタッチパネルでチェックインをした後鍵を受け取ります。はい、というわけでトルディオマリーナ本部到着しました。イエーイ。で、一応ですね、車2台止められるスペースがあるので、まあ大人数でもね大丈夫っていう感じですね。さあ、じゃあ中入りますか。入ります。行ってみよう。レッツゴ ー。さあ、じゃあちょっと中入りますか。お邪魔します。お邪魔します。お、綺麗。ああ、ちょっと通路を通って、おお、おお、来た来た来た、プール。すごくいっぱい、めっちゃ広いんだ。ね。これ超贅沢じゃん。わあ、めっちゃリゾートホテルのやつだね。どうですか？気持ちいいですか？うん、ここで一日中いてもいい。でも本当そうよね。このプールの奥も多分部屋だね。ちょっと行ってみよう。おー、すごー。わー、めっちゃ眺めいいじゃん。8席あるから結構大人数でも大丈夫だね、テラスも。さあ、そしてこの今通り過ぎてきたところはリビングですね。なんかどこで過ごそうか迷っちゃうね。ね、すごい広いね。そしてこの奥は、おお、和室だ。畳の部屋だね。ね。で、この扉の中は、お布団が入ってるね。一応4セット入ってると伺ったので、布団で寝たい方はここでっていう感じだね。さあ、和室から出てリビング通って、もう一個ね部屋があるんだけど、こちらがシャワールームだね。わあ、すごい。わあ、いいね、いいね。いいね。綺麗。いやー、広いですな。で、ここがキッチンだね。この扉は。あ、電子レンジと、あ、炊飯器。料理も作れる。そうだね。食器も全部揃ってるね。ということは、この下は？鍋とかフライパン。あ、鍋が入ってるね。あー、なるほど。生入ってない。あ、包丁が入ってるね。で、上の戸棚に、グラスが入ってるね。グラスだね。はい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 。お、冷蔵庫だ。あ、綺麗。中身は入ってないので。入れてね、そうだね。あ、下冷凍庫ですね。アイスも買います。いや、すごいね。すごい、待って。ね。さあ、じゃあちょっとプールを挟んだ入り口側にも部屋があるので、ちょっとそっちも見ていきます。広いね。
そう。はい、戻ってきて、じゃあまずこっちから行きましょうか。おー、ベッドルームだね。ダブルサイズだね。ダブルが2つ。いいですね。あ、しかもなんか奥にもあるけど、なんだ？なんもない。多分ここにスーツケースとかをまとめて置けるようになってるのかな。すごいね、わざわざ隠せるようになってる。これはいいね。で、ベッドの脇には USB の口があるので、コードさえ持ってきたらスマートフォンも充電できるっていう感じですね。じゃあそしたらここが寝室で、向かいの部屋が、おお、まさかのね。すごい、どっちにするか迷っちゃう。しかもこっちもダブルベッドが2つ。この扉は何が入ってるか。ああ、まあクローゼットだね。 Wi-Fi ついてます。いいね。いやーすごいわ、ダブルベッドがここに2台、廊下を挟んでこっちにも2台。すごくない？ね、こっちは何でしょう。よいしょ。あ、トイレ。ってことはトイレも2つあるってことだね。しかもウォシュレット付き。トイレの真向かい、一番入り口に近い部屋だね。あ、お風呂だ。こっちはね、バスタブがあるね。わー、いいね。すごい。乾燥機も洗濯機もついてるね。長期滞在できるようにだね。おー、これはすごいぞ。で、この部屋にバスタオルとフェイスタオルが置いてる感じになります。ほいほい。いやー、すごいね、広いね。広い。これはすごいぞ。広いよこれね。いや、部屋めっちゃ綺麗だったね。すっごい綺麗でしたね。これはちょっと夜ダラダラ過ごすのが楽しみだ。さあ一応ですね、今からこの周辺の、まあ、コンビニとかスーパーとか、あとなんかね、ご飯買えるところとかがあるかちょっと偵察してきます。行ってみよう。ちなみにこの辺りには一番近くにローソンがあり、こちらにおしゃれな商店が一つ、大きなスーパーは車で13分の瀬底島のあたりが一番近いです。僕らは夕飯の買い出しのため、動画にもさせていただいた氷島の氷シュリンプさんで、まだ食べたことのないローストチキンをテイクアウトしました。その後ローソンへ。こちらは車だと2分ぐらいの距離なので、マリーナ元部に宿泊する人にとっては重宝すると思います。買い出しから帰ってきたら、だいぶ日が傾いてきたので、夕日を見るついでに目の前の海を調査してまいります。じゃあちょっと、夕日の時間が近づいてきたので、ちょっと海見に行こうか。この管理棟の脇を下に下ると多分すぐ海になってるはずなんで、ちょっと行ってみましょうかね。ああ、こういう感じ。あ、ほら、いいじゃん。夕日めっちゃ綺麗だね。目の前の海は釣り人が多くいたので、観賞用の海というイメージでしたが、夕日は綺麗なので、ぜひ海に出て夕日を眺めてはいかがでしょうか。いやー、最高だね。最高。ほんとゆったりできるわ、これは。今日、本当は外にご飯食べに行こうと思ったんですけど、やっぱりせっかくいい部屋に泊まってるんで、いろいろ買ってきたので、部屋の中でご飯食べたいと思います。というわけで、ご飯タイムにします。食べよう。食べよう。今回はプールサイドでゆったりとご飯タイム。夜は本当に波の音しか聞こえないほど静かなので、ぜひ夜はここでリラックスして、のんびり過ごしていただきたいと思います。ゆっくりできたね。すごい今日はのんびりだったね。ねえ、翔子はすっぴんだから顔映せないけど。お明日もね、プールとかね、入れたら入って撮影しようかな。うん。はい、というわけでもう今日はちょっと疲れたんで。そうだね。寝ます。はい。じゃあおやすみね。おやすみ。おやすみ。おやすみ。
sun or make a bed of green atop a wide open scene. Under a canvas of blue, I would draw ever nearer to you. To feel the dew on your skin, that is how it would begin. For summer is for falling in love. いや、最高だったね。はい、というわけでそろそろ時間なので帰りたいと思います。一応ですね、ここ料金は季節とかによって多少変動するので、詳しくはね、概要欄の方にリンクを貼ってあるので、そこから入って料金のチェックをしていただければと思います。というわけで今回も最後まで見ていただいてありがとうございました。また次回見てください。それではバイバーイ。めっちゃくつろいどるよ。